はい、皆さん、こんにちは。今日は現在完了形です。イェイ。基本的に現在完了形というのは日本語に入ってない時世の一つなので、初めて勉強したら、それを苦しんでなかなかわからない生徒さんが結構いっぱいいるみたいので、今日は現在完了形の紹介をします。で、日本語に入ってない時世というのはこういう意味ですね。例えば、この3つの文考えてみてください。She is playing the piano で、彼女はピアノを弾いてます。で、この文は進行形になってるね。で、要するに、plus B plus ing で、いつも弾きますというのは、今弾いていますという意味になるね。で、この play というやつは、ピアノを弾く行動を示す単語で、こういうやつは、時世を示すものですね。で、要するに進行形を示します。で、それを時間の表に書くと、ちゃんと見えるね。よし、よかった。で、時間の方に書くと、で、これが今現在、で、これが未来、これが過去。で、こういうやつの意味は、今弾いている最中という意味ですね。で、同じように、they will come。で、彼らは来るでしょう。なら、この come というのは来る行動を示す単語で、これは時世を示すやつ。要するに、来ることは未来にやるって、これからなんですという意味ですね。同じように、he played tennis なら、play というやつはテニスをやったという行動を示すんで、この ed のやつは過去形を示す。で、要するに、テニスをやったことは過去にあるよという意味です。で、それと同じように、で、英語の現在完了形は、完了形は何かが今まで続けているという意味を持った時世です。で、時間の表に書くと、何かの行動や様子や状態が前から今まで続けているということなんです。例えばね、で、She made coffee で、彼女はコーヒーを作りました。で、コーヒーを作ることはただ過去にやっただけです。で、She has made coffee なら、この make というやつが現在完了形の形になったね。で、形的に普通の過去形の動詞を完了形の形にするのに、plus have 今回は主語が she なので have というのが has になったね。で、これ三人称の S です。で、主語が he, she, it の場合、have ではなくて has を使います。で、形的に完了形にするのに plus have か has と過去分詞ね。過去分詞はただdo, did, done って動詞が3つの表になってて、3つ目のもののことですね。で、過去分詞という単語はなんか難しそうな日本語の単語ですけど、意味的には難しくないですよ。意味はただ完了形にするときに使う動詞の形だけです。make は、make, made, made という変化をするので、過去形の形と過去分詞の形は同じです。で、こういうものは多いですね、英語の中に。で、過去分詞のことを英語で言うと、past participle という
ことになるんですけど、ほとんどの生徒はこれね、この文法的な専門用語を覚える必要がないですね。で、これが長くて難しいので、先生はよく have plus pp っていう言い方を使うんです。で、She has made coffee という文は、意味的に実はこの文は曖昧です。彼女はコーヒーを作ったことがあるみたいな取り方はあるんですけど、僕はそういうふうに書いたものではないです。で、この文はね、日本語のコーヒーが作ってありますみたいな意味を持ったものです。コーヒーを作りましたとコーヒーが作ってあるの一つの違いは、コーヒーが作ってあるというと、コーヒーを作る行動は過去にあるんですよ。で、作ってあるというなら、彼女は今コーヒー作ってるわけではない。で、ただ、コーヒーを作ることの結果、で、美味しいコーヒーが今あるよという結果が今まで続けているという意味です。で、彼女は過去にコーヒーを作ったということに集中したいわけではなく、彼女が作ったことの結果で美味しいコーヒーが今あるというのは今まで続けているという意味です。例えばね、君は昨日何したんですかって聞かれて、朝起きて顔を洗ってコーヒーを作ったんですみたいな話だったら、もう過去にあって今と関係してないことを述べているだけ。でもこの場合を考えてみてください。で、あなたが僕の家に遊びに来て2人で外の庭を見てました。で、そのところに家の中から僕の妻が言いました。おい、君たちコーヒーできたよと言ってました。で、この時に僕はあなたに言うかもしれないね。コーヒーが作ってありますので家の中に行きましょう。で、これなら彼女がコーヒーを作った結果が今まで続けてて、その結果は今あるよということに集中したいんです。で、こういうふうに何かの結果や状態や行動が前から今まで続けているというのは現在完了形の中心的な意味です。で、何かが前から今まで続けています。で、この中心の意味から高校の時に苦しむ経験、結果、継続、関係みたいな働きが出てきます。じゃあ今日はここまでです。もちろん現在完了形の意味と使い方はここだけというものではないんですけど、一発で全部の覚えようとするのよりもちょっとずつ覚えていくのもおすすめです。なので今日はここまで。で、これから完了形の続きの話をうちのチャンネルにアップするので、よかったらうちのチャンネルに登録して次のビデオも見てくださいね。じゃあ今日はここまでです。